はい、どうもこんばんは、小林隆史でございます。今回はですね、ホラーとコメディは2時間を超えないというね、話なんですけど、だいたいそうじゃないですか。ホラー映画とかコメディ映画ってなかなか2時間超える長さのものってあんまりないと思うんですよね。別に僕も統計取ってるわけじゃないから、まあないわけじゃないと思うけど、だいたいまあ1時間半から2時間かかんないぐらいで終わってるのが多いんじゃないかなと思いますね。で、これなんでかっていう、これはまあ僕の考え方ですけれども、ホラー映画ってその、例えば、はっとこう、息苦しくなっちゃうような瞬間とかね、はーっとこう目を追いたくなる瞬間とかね、無意識にこう体が力入っちゃうような時間っていうのがあるじゃないですか。ああいうのってほら、限界あるじゃん。こうやってばっかりいるともう疲れちゃうしね、もしくは飽きちゃうしっていうのがあるんで、で、そのホラーだとそうで、コメディの場合も、まあちょっと似たところがあってですね、笑う方っていうのはまあリラックスしてるからホラーのようなこういうんでは全然ないんだけど、笑うっていう行為もそれなりにこう飽きさせないことの難しさってやっぱありますもんね。で、だんだん似たようなことが起こっても笑いにくくなったりする、面白く思えなくなったりするってこともあるじゃん。だからまあその笑いのパターンっていうのも果てしなくバリエーションがあるわけじゃないからさ、どっかで限界が来るみたいなのもあると思うんですよね。見る側のその限界というか集中力の限界みたいなものが、まあおおよそ90分みたいなのもあると思うんですね。まあその笑いとか緊張感に限らず集中力の限界、だいたい90分みたいに言われてますもんね。で、もちろん映画の90分ってフルに集中して90分いるかっていうと、まあ実際はそうじゃないじゃない。だけど90分を超えてくると、もう物理的にっていうか基本意識がこう離脱する人って増えると思うんですよね。なんかどうでもいいことが気になったり、トイレ行きたくなっちゃったりとか、まあいろいろあるし。で、これが、じゃあなんで逆に2時間超え、3時間、4時間の長編映画っていうのは存在するのかというふうに考えると、ここにそのエンターテインメントとアートのまあ境目みたいなもんがね、あるのかもしれないなと思ったりするわけです。まあ別に2時間超えたら自動的にアートでとかそういうことじゃないですよ。商売としてエンターテインメントで考えると、これ止めといた方がいいよと、ここよりはみ出ない方がいいはずだっていうがあるはずなのに、いや俺はこうしたいと、絶対に90分じゃ描けないんだこれはと、もう全員が面白いって言わなくてもいいと、こういうふうにまあそのはみ出していく時っていうのはね、なったりすると思うんですが、これ作り手の思いっていうのは結局どっから来るのかというと、基本的には作家と作品の間なんですよね。ここにまずその思いが出てくるわけなんですよね。決して作家とお客さんとの間ではないという、ここが違いになるんじゃないかなと思うんですね。作家と作品の間、あるいは作家とお客さんの間でまた違っちゃうってことですね。で、例えば契約みたいなものだと思うと考えやすいと思うんですけど、エンターテインメントの90分みたいなものって言ってみればね、プロデューサーさんとお客さんの間の契約みたいなものですよね。そのお客さんは何楽しませてくれるんでしょうねと思ってると、はい保証いたしますっていうのはプロデューサーみたいな感じね。で、逆にそのアートの方の時間無制限一本勝負だみたいなやつは、アーティストと作品の間の契約みたいなものですね。だからプロデューサーはお客さんのこと考えてもっと削ってくれって言ってくるんだけど、いやそれはこの作品ではできない、描ききれない、作品がそれを求めてるんだみたいな物言いになってくるんじゃないかと思うわけなんですね。まあ今ここまでの話は、まあ、基本的に僕の想像です。別に俺そういうやり取りしたことないしなんですが、思いとしてはそんな感じだと思うんだよね。とはいえですよ、ほとんどの映画演劇とかは、まあ今言ったその2つの契約、作品と作家の間の契約、そしてお客さんとの間の契約のちょうどいいところをまあ探って落ち着く、まあ、この辺じゃないですかっていうようなねところでできてるんだとは思うんですけどね。まあ僕も自分が作り手としてそこまでこだわりがないのに、偏見と独断たっぷりで今語ってみましたけども、まあね別に長いからアートってことでもないし、まあ短きゃエンタメかっつったら全然そんなことないわけだけどね。まあやっぱりサービス精神の問題とかありますから、はい。で、少なくともアートの方で言うと、
どっかお客さんを選ぶっていうところはあるなと思いますね。アートの側でこうお客さんを選んでしまうというかね。いや、いいことでもあるんだけどね。だから全員が喜ばなくていいですと、分かってくれる人は分かってくれればいいんですみたいなところに落ち着くというのがあるのかもしれませんね。まあその程度の話かもしれないけどね、そんなふうなことをエンターテインメントとアートのことをねぐちゃぐちゃ考えてみましたというわけでした。またね、バイバイ。はい、というわけでチャンネル登録、高評価などよろしくお願いします。あと投げ銭したくなったら概要欄の方にリンク貼ってありますのでよろしくお願いします。小林隆史でした。